です、今日はですね、メリダさんの新製品発表会にちょっとお邪魔しております。そこでいくつかニューモデルが発表されたんですけども、その中から1台ちょっとご紹介をしたいと思います。これ、一見するとフルサスのマウンテンバイクなんですけども、実はこれモーターユニットが付いている、E マウンテンバイクです。モデル名がこちら E160-9000 というモデルです。 E マウンテンバイク、メリダの国内販売している E マウンテンバイクで一番トップカテゴリーの、バイクになります。でそれをちょっと詳細を見ていってみましょう。 E マウンテンバイクということで、やっぱり気になるのはモーターおよびバッテリーがどこに入ってるかということなんですけれども、まず、モーターユニットはですね、この BB のすぐ横にあのシマノステップスが入っております。クランクは XT ついてますね。で、ステップスのバッテリーというとですね、フレームに沿うような形でフレームの外側についてるっていうモデルがほとんどなんですけども、このメリダの160はですね、シマノさんと共同開発したことによってその専用バッテリーを採用し、このようにダウンチューブの中にバッテリーが収まってるんですけども、もう非常にスッキリとした見た目、もう完全に内蔵されているので、バッテリーがボコッてこうフレームから飛び出るようなことがなく、非常にスマートなデザインになっています。でこのヘッドチューブの横にですね、なんかこうカチューイフィンみたいなのついてるんですけども、これはあのバッテリーどうしても使うと発熱するんですけども、それを冷却するための装備だそうです。ちょっと穴が開いてますね、この中に。はい、これで冷やすことができるということでした。そしてスイッチはここにあります。今エコモードついてますね。はい、でモードこれエコーを変えるスイッチは左レバーの横ピーで、これノーマルで、ハイモードでオフにもできます。はい、で、もう一つ特徴、これは E バイクとしての特徴というよりはこのバイクのキャラクターによるものなんですけども、前後でホイール径が違います。フロントは、29インチで、そしてリアは 27.5 インチのホイールを採用しています。リアを小さいホイール径にし、でタイヤ太めのものを入れてますね。でこれによりチェーンステージが非常に短くなって、ペダリングのダイレクト感がしっかりとできるので、加速やあとターンなどの時に非常に機敏に動く、歩道を機敏にすることができます。そしてフロントは29インチなので、障害物を乗り越えたり走破性を非常に高めるという効果があるという設計になっています。はい、E160-9000 のご紹介してまいりました。皆さんいかがでしたでしょうか。もし面白いなと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。